バイオブラカンカーブラじゃないよ、島だよ、島でもないよ、城だよ、カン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 。さあやっていきましょうか。本日も令和4ツアーで観光やってまいりましょうか。はい、ツアーで観光でやっていこうかっていう、なんかもういろいろ混ざっちゃってるけどね。そんなこと気にして、どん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 先に進んでいきましょう。かつてはあれはお城だった。なぜかというと私がバカしすぎちゃったからね。ということでね、今回はですね、いろいろとね、ショートカットができる場所ではあるんですけれども、ショートカットしちゃうとですね、お宝物をね、手に入れることができないんですけど、あれあれあ、どうやらですね、ここに爆風をどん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 、チドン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 しすぎちゃったしすぎてしまったせいでですね、はい。残念ながらですね、はい。あれここは、あれちょっと待ってくださいね。ショートカットしたらまずいよとか言っときながら、ショートカットをしようとしているんですけれども、ここにですね、ちらっと見えているものがあるんですけれども、あれをですね、破壊しておくと、あれできないのかな、できなくなっちゃってますね。いや、そんなことはないですね。そんなことはないんですよ。あそこにちらっと見えているのが、ほい。こっちでしたかね、逆サイドだったかね。痛いということで、はい、正規のルートで行きなさいというね、あの、お怒りとお達しを受けていますんで、まずはこちらをカチャンってやっておきましょう。ということで、はい、クローズドセサミーということでございますね。はい。ということで、こちらですね、謎解きをいろいろとパートクルってやっていくような、そんな感じでございますが、あれ、ちょっと待ってくださいね。あれあれおかしいな。あれおかしいな。ほい。ということで、仕方ありません。残念ながら太陽の塔を開けなくてはいけませんので、はい。あの、かつてはきっと爆発は芸術だったというものでございます。はい。ちなみにですね、あの、ゴールデンウィークにですね、万博公園の方に行ったんですけれども、ロハスフェスタって皆さんご存知ですかね。ロハスフェスタですね。はい。1000店舗以上のお店がね、正門開門するというものなんですけど、怖ーい怖ーい、また怖いよー、怖いよー、怖いよー。ぐるっと折り返って、ダージリンティー。あー、倒れちゃったね。はい。足をずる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 引きずっといていただきましょうか。またあの、またあのって言ってるんでね。おまたあの、おまたか、おまたあのでおまたあって。はい。で、いろいろと吹っ飛んでいる最中でございますが、はい。こちらのですね、地下通路ですね、いろいろとちょっと迷路になって入り組んでおります。はい。で、こちらにですね、いろいろとですね、まあ、なんか、さすまただったり、いろいろあるんですけど、やっぱ侵入者が多いというね、城でございますから、おー、びっくりした。なんだなんだ、あ、この血がいろいろ、ブシャブシャって、なし汁ブシャーってなってるやつに、私、ビビってしまったようでございます。はい。そんなことも、ご一挙であるということなんですけど、そんなこともですね、許していただけたらなというふうに思います。ということで、上の方にある何かをですね、撃ち落としたらいけるかなと思ったんですけれども、残念ながらいけないようですので、こちらの方に進んでまいりたいと思います。はい。おー、で、なんか、またので、いろいろと、もとうので、もとうので、ポーンと、はい、おー、左では安いもんだ、プラントプラスがっているというところでございます。はい。で、あ、女の子が、女の子が私の方に迫ってきている。あー、かわいい。きっと、かつてはきっと女の子だった。ということで、うるせえが黙れ、この野郎。ということで、ドコマンと爆発しておきましょう。はい。で、上の方もね、落とすことができるんですね。そうすると、ブオーと。あ、びっくりした。後ろからなんか迫ってきている、迫りくる、チンチンでもあるのかなと思ったんですけれども、はい。で、こちらですね、ユナユナですね、上司にバレないようにですね、酒盛りをしたりとかしているね、不届き者たちがたくさんいるということでですね、上司がですね、観光ツアーのついでに、ちょっとそういう不届き者をですね、全員爆死させてくれないかということで、ご注文いただきましたのでですね、はい。残念、オプションですけどよろしいですかって言ったら、あ、そんなもんわしには金がたくさんあるんじゃから、どんどんやってくれって構わんぜよっていうことで言われたんでね、はい、そういうことでですね、私もですね、もう上司さんがそういうんだったらもう、報酬もいただけるということでしたら、私喜んでやって差し上げますよということで、今たくさんとシコシコとしているという状態でございます。あれ、こちらにも誰もいないということで、はい、こちらをですね、ニーンと降りていくことによってですね、はい、向こう側に行くことができなかったんですけれども、こちらに行くことによってですね、はい、ここでですね、はい、爆死している人が、いなくなってますね。あれ、爆死している人がいたはずなんですけれども、はい、まあ、報酬なら首飾りは手に入ればそれで問題ないということでございますね。で、ちなみにですね、あとこちら、失礼。ちょっと忘れ物がありましたんで、ちょっと急なパン、まあ、パントマイムをですね、レオンさんが始めていらっしゃいますが、そんなことはですね、気にしないんで、こちらの方に向かってまいりましょう。はい。レベルの方にですね、なんかいろいろといる気配がなんか感じるんですけれども、そんなことは関係ないですね。そんなこんながですね、こちらの方で、いつ気づくかな、いつ気づくかなってことをチラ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 ってやってるんですけど、気づかないようなので、とりあえず燃やしてみましょう。熱いよー、燃えながらでも私は撃っていくよーって言って、アンアンアンって言ってるんですけどね、なんかちょっとそのアンアンアンがすごくエロい格好、エロい声を出してるんですけども、はい。盾を破壊していきましょう。はい。盾を使ってね、かっこいいキャラっていうのはね、もう残念ながらですね、もう リンクくらいしかいませんから、リンクくらいしかいませんから、はい、リンクくんくらいしかいませんから、はい、トントン。で、こっち側にもですね、1体いると思いますね、はい、トントントン。あー、やばい、ガキン、あ、残念ながら、
パリーができなかったってことで、パリーができなかった怒りをですね、こいつにぶつけてみたいと思います。あららららら、でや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 、つやーということでございますね。はい。で、こちらの方にですね、進んでいこうと思うんですけど、こうって、あれ、あれ、あれ、ここじゃなかったですかね、ここじゃなかったですね、こっち側でしたかね、こう。開かないですね、開かないですね、なぜか開かないですね。ということで、ここカチャッと開けといてですね、で、こっちに進んでいこうと思います。で、こっちに進んでですね、はい、進むというよりは戻ると言った方が正しいのかもしれませんが、はい、ちょっと取り忘れてしまったアイテムをですね、今から私取りに行こうと思います。それがないとですね、クリアすることができませんでしたよということで、私発狂してしまうことになりますんで、はい。ということで戻っていきましょう。こちらのですね、電球に関しては、打ち落とすことはできませんので、皆さんご注意ください。戻ることができなーい！仕方ありませんので、進路を変更します。こちらにですね、こちらをですね、カチャンとしてやってですね、で、オープンセサミンをしておいて、はい。で、くるっと回りましょう。くるっと回らないんかーいということでございますね。はい。で、上の方を見ていると、確かどっかに何かがあったはずなんですけれども、ここの上に何もないということは、え、ちょっと待って、え？あ、こちらではないですね。失礼しました。こちらではないようですね。ということで、一旦、進んで戻らなきゃならないということになりますんで、皆さんと共にですね、こちらの方に進んでてですね、そんなことに戻って、なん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 から進んでギャーということでございます。はい。で、一個ですね、なるほどなと思ったってご指摘というか、ごもっとたなというふうに思ったご指摘が一つはございました。それに関しては、甘んじて受け入れようかなというふうに思っているものがあるんですけど、一体何かというとですね、私はですね、あまりにもですね、一辺倒な喋り方をしているんですね、ツアーガイドとして、ね、そんなに早口でね、口を回してね、頭の回転力を見せつけるっていうのはすごくいいのかもしれないですけれどもね、結局ね、一定のトーンでね、ペラペラ喋ってるから、ね、本当に何言ってるか分かんないというよりは、どちらかというと気持ちがこもってないから、あんまり聞く気が起こらないんだよね、というふうに言われてしまってですね、あ、なるほどね、それは確かに言えるわ、というふうに思いましたんでね、はい。もうちょっとですね、気持ちを込めて喋っていくっていうことが、重要視される、そんな日々を、これから過ごしていこうかな、というふうに思っております。ということでですね、俺にもツアーガイド待っててくれよ、ということでね、ゴーダさんが入ってきたんですけど、残念ながらゴーダさんですね、ちょっと重量オーバーということなんでね、はい、もうさよならをさせていただきたいと思います。はい、動物園の檻から抜け出してきたところなんですけど、残念ながら動物園で私こんな動物を飼った覚えはないということで上司さんがおっしゃってましたので、ね、ちょっといわゆるですね、外来種が飛び込んできたということなんでね、ちょっとまあちょっと始末しておこうかなというふうに思います。ということでくるっと振り返ってですね、で、こっち、あれ、あ、結構当たるのがシビアなんでございますね。はい。で、こちらの方に戻ってきたんですけれども、あれ、ここにですね、お宝物がどっかにペロンってあるはずなんですけど、そのお宝物が一体どこにあるのかっていうのがさっぱりもってわからないということでございますんで、ちょっとそのお宝物探しに行くというところから始めていきたいというふうに思います。ということは、ここをピョンと飛び降りると、お宝物がここら辺のどっかに落ちているのかなと思ったんですけれど、お宝物がここら辺のどっかにありますね。お宝物がここら辺のどっかにあるはずなんですけれども、一体どこにあるのかっていうのがわからない状態になっているというところでございます。違うな。あ、これはもしかしてあれですかね。あと、上の方にあるんですかね、上の屋上のところにあるのかもしれませんので、ちょっと屋上まで行ってみたいと思います。皆さんついてこれてますか。はい。ということで、まずはちょっと落ち着くための卵を食べましょうということでございます。はい。で、オルタネットエディションということでございますね。で、こちらの方に進んでいくとですね、はい、右だったか左だったかはしごがあったんで、こっちのはしごをカタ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 と登っていきましょう。で、端っこを登っていくとですね、はい、なんとですね、こちらにですね、何もないので、こっちに左に進んでいきましょう。はい、間違って右に進んでしまってね、で、本来ですね、ゴリラに関してはですね、非常にですね、岩をね、プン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 飛ばしてくるというところでございますんで、上司のシャパーンとあるんで、とりあえずね、なんかムカつくんで足を言っときましょう。臭いんですよね、はい。で、こちらにですね、宝物があるということだと思われますんで、ありましたね、ありましたね。はい。で、いろいろとですね、動物をね、あそこ、外来種をね、バーンと倒しておかないと、なんか岩をね、いっぱいいっぱいってね、こうやって飛ばしてくるということありますんで、こちらですね、何もないんですけれども、残念ながら、ピョンと飛ぶことができません。なぜかな、ピョンと飛んだらですね、レオンが、情けない声とともにですね、落ちていくということが待ち受けているということでございますから、そういうことがないようにですね、こちらの方に進んでいくということをまずやっていきましょうということでございます。はい。特に拾い忘れないということ等々はないように見受けられますので、とりあえずこちらに進んでいきましょう。で、向こうの方にですね、ちょっと上司さんがね、始末してほしいと言っているですね、お城のですね、かつてはきっとズサだったっていう方々がですね、たくさん、まだまだシコシコとしていらっしゃいますんで、それをそのシコシコをですね、ちゃんとですね、始末しておかないとね、大変な目に遭うことになりますんで、とりあえず先にね、シドーンと始末しておきましょうと、申請をということでございます。で、こちらの、ここら辺にあるですね、宝物に関してはすべて拾うことができたということですので、はい、ここはですね、一旦、そのまままっすぐ進んでいくようにしていきましょうということでございます。で、この先にですね、よくも俺たちが貯めたお魚たちをよくもっていうことでね、怒ってきてらっしゃるということもいらっしゃるということなんで、ね、アイエスターって言ってるんだけど、アイエスターいましたね。はい。で、蹴ろうかなと思ったんですけれど、鉄拳制裁グリャーと思ったんですけれどもね、なんか一発ぶち込んだらもうちょっと、あ、もうそろそろ寝る時間だってね、寝ちゃいましたね。その無視していくということにしましょうと。で、緑のハーブでございますね。はい。で、こちらですね、ここに隠れているとね、テポトなんかドゥーンって飛んでくるでもね、入る、
弾き返してね、行くことができるということでございますんでね。で、こちらもですね、下の方を見るとですね、IA スターってなんかね、エッチなやつがこっちにチラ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 覗いてますんで、はい、そんなことがね、そんなこと見ないでエッチっていうことでね、銃をどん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 ね、打ち込んでいきましょうということでございます。で、くるっと振り返るとね、あそこのね、やつもね、チドンってやればね、なんとかね、ドーンって開けれそうかなというふうに思うんですけども、まあ、そんなことをね、してもね、あまりにも面白くはないので、とりあえず真下の方にですね、これを打ち込んでおいて、ワオで、ぴょんと飛び降りましょうと。そうすると、後ろの方に、もうすでにね、出来上がって寝ているですね、坂田さんがいらっしゃるのでね、はい。で、坂田さんはですね、お酒ではなくてですね、はい。登る坂とか下る坂のその坂っていう事例ですね。あれなんかくるっと。ああ、なんかまた、よくも坂掘りよーって言って、また襲ってくるやつがいるみたいですんで、これ、どっか防ぎたかったけど、塞ぐことができないので、このまま中に入れちゃってあげましょう。はい。ということで、くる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 、パリーン。はい、残念でした。はい、はい、いや、俺の方が早いんです。俺の方が早いんです。ほら、穴を向ける、穴、あ、よく見たら、ちゃんとはい。ヒールを履いてらっしゃるんですね。ああ、なるほどね。ヒールを履いてるんだ。ね。ちなみにピンヒールで踏まれるととても痛いですので、皆さんご注意くださいね。踏まれないように気をつけてくださいね。ちなみに私はですね、SM プレイに関してはね、好きか嫌いかで言ったらね、S の方だったら好きなんでね、ピンヒールで踏まれることに関しては大してね、喜びを覚えないというところです。ここが重要でございますから、メモをきちっとおくようにしておいてください。ということで、こちらに進んでまいりましょう。で、こちらの方に進んでいくとですね、これをですね、上の方にね、持ち上げていくという、そういうね、仕組みがあったりもなんだりもしたりするんですけど、動いてくれよ。あれすでになんか一個上の方に登ってってるんじゃないかなという気がするんですけど、そんなことはないか。これ一個上げるだけでいいのかな。一個上に上げるだけで、まあ上に上がってくるって。そこら辺もアシステッドは非常に優しい、仕様になっているのかなというふうに思うんですけれども。アラガソーとかって言ってね、上から振ってっぽなんかドゥーンと振ってこようとしている人がいますんでね。さあ、降りておいで、降りておいで。降りてきたところをついつつきつきして。降り方がなんかふわっとしてましたね。痛い、痛い、かつてはきっと痛かった。ほい。ああ、なんてエホい声を出すんだ。ああ、すごい、イナバウ。え？まだいらっしゃる？まだいらっしゃるようです。ちなみに、こちらの方に行こうとですね、古い鍵を持ってないと開けることがまたできないというものでありますので、古い鍵が一体どこにあるのかということをですね、しっぽりと探してですね、またここに、戻ってきてます。ちなみに、古い鍵で開けなきゃいけないですね、引き出しに関してはまだ2つあるということですので、はい。あ、なるほどですね。初めてアシステッドをここまで、クリアしに来ましたんですけど、あれですね、アシステッドに関しては、こちら、あれみたいですね、ここ開けることができないのかな。はい。一回バーンと上げるだけでね、本来はですね、こちらにもう一個ね、開けなきゃいけないところがあるんですけれど、それもなんだかないようですので、とりあえずですね、あっちにいるなんかよくわかんない奴らをね、掃除もしておきましょう。はい、ドーンと破壊しておくことによって、で、これをくるっと。ただ、やるかということなんですよ。くるくる回すってことは、ね、難しいということですね。で、あれに関してですね、ウソップ、旗、打ち抜け、了解ということで、お前ら世界政府に喧嘩を売る気かって、望むところだーんっていうことでございます。はい、で、これはドーンと映るね。はい。これでですね、はい。いやー、ギャー、奴らが来るということなんでね、はい、さっさとロビンを奪還しに皆さん帰りましょうと。ロビンの方が大事ですね。ロビンよりもアシュリーよりもはロビンということでございます。ということで、こちらの方に進んでいくとですね、お金を拾ってですね、これでやり残すことはもう特にないのかなというところなんですけれども、まあ、やり残しておくことはね、たくさんあるんですけれどもね、たくさんあるというか、1個あるんですけれども、まあ、そんなことは無視してですね、こちらでぴょんと飛んで帰りましょうということでございます。で、こちらはですね、戻ってきた時のためにね、1個ね、カチョンと開けておかなきゃいけないということで、はい、くるっと回っていきましょうというところでございます。で、こちらの方にアイテムは特にありませんので、それを無視していきましょう。で、お金が落ちているので、これを拾わせるのだけはご注意くださいということでございます。それを進んでいこうとするとね、あー、やっぱり外来種って最後の最後まで恐ろしいことでございますので、助けてください、ヘルプミーということでございます。ぴょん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 と。はい、あー、そんなことさせないかなーって言って。ちなみにですね、ブラックバスで、淡白な白身魚の淡白な味がして、なかなか美味しいということでございますので、刺身にして、ね、醤油でね、しっかりと食うということで、やっていただけたらいいんじゃないかなというふうに思います。琵琶湖に行った際ですね、ぜひ釣ってみてください。かつての梅田ジャパンさんもですね、かつてもというか、今も梅田ジャパンさんはですね、ブラックバスをね、週1くらいで釣りに行ってね、大きい、獲物さんをですね、捕まえてらっしゃるというくらいの投稿、ツイッターの方にも上げてらっしゃるということでございます。はい。私ですね、釣りはですね、楽しいかなと思うんですけど、やっぱり釣れないですね、釣るまでの時間とか、そのあたりっていうのはですね、どうにもこうにも古来性がなくてですね、待つことができませんので、まあ、残念ながらですね、はい。ちょっと釣りというのは正確に合わないのかなと。すぐにやってね、すぐに結果が出るということが好きなんでございます。だから、すぐにやってすぐに結果が全然出ないですね。なかなかせんべいを到達しないですね。バイオハザードの実況なんかもやってるのも、私の中ではなかなか根気が強いななんて思ったりするんですけど、そんなことは無視して、はい。だんだん観光ツアーからの一人語りみたいなことになってますが、はい。ということで、観光ツアーガイドさんがね、一人戻ってきたということなんですので、次回パートでですね、こちらのですね、お部屋をね、ですね、一緒に皆さんと観察をしていくっていうところから始めてまいりたいなというふうに思いますので、ぜひね、お楽しみいただけたらなという
ふうに思って、来ないでってことで、ね、言われてちゃってるんですね。なぜかというとですね、私今振られたばかりなのということなんですけれども、今からですね、アラシリちゃんがですね、なんと観光ツアーでですね、超能力を身につけたということでございますんで、はい、超能力をですね、皆からお見せしたいなというふうに思います。で、一体どんな、ね、観光ツアーなのか、あ、観光超能力なのかということですね、こうやってですね、袖をですね、こうやってね、長袖着ているんですね、スーツの下で一体レオンが何が起こっているのかということをですね、察することができるという超能力を持ち合わせているということで、怖がっていいんでございますね。はい。さあ、私と一緒にベッドで、ベッドはないけれども、ソファーの上で、キャッキャオフ、ギャハンギャハンやらないか、はい。座ってたらやりやすいだろうということで、お尻を差し出してこっちに向けなさいと、穴をね、ガキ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 してあげますから、はい。もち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 ね、もうかき乱してあげることが、もう私はもう今、したって仕方、仕方がないということでございます。できるかな？できるでございますよ。はい。穴はね、3つありますんでね、そのうちのね、2つをね、いじいじさせてくれてもな、1つに関してはな、ぶち当てなちゃうでね、ああ何を言ってるんだ私は、はい、最後の最後でよくわかんないワイダンをしているんですけども、まあ、シャンクスだったらね、もう何をしてもいいのかなと思います。懸賞金40億超えてらっしゃいますからね。はい、ということで本日の観光ツアーに関しては以上とさせていただきます。最後まで動画ご視聴いただきましてどうもありがとうございました。ということで、チャンネル登録ボタン、グッドボタンも押して次回パートもお楽しみください。ではまた次回パートでお会いしましょう。さようなら。あ、ちょっとその前に今回紹介する、あ、そうか、そうですね。ツアーガイドさんをね、ぶち殺すっていうことをね、しないで済んだということでございますんで、今回のパートはですね、とにかく、紹介数ゼロで済んだということでございました。ということで、本日の動画は以上とさせていただきます。またお会いしましょう。バイバイ。